栃木 SC の皆様、ようこそ名護市へお越しくださいました。まずはじめに歓迎の意を込めまして、名護市スポーツ協会会長島袋健雄様よりご挨拶申し上げます。はい、皆さんこんにちは。栃木 SC の監督をはじめ選手スタッフの皆様、この度はようこそ名護市へお越しくださいました。名護市民を代表して心から感謝し歓迎を申し上げます。ここ21世紀の森サッカーラグビー場はスポーツコンベンションの促進を目的に令和2年度より再整備を行い、昨年11月に全面が供用開始されたばかりのグラウンドであります。ここ西側が天然芝、東側がハイブリッド芝となっており、プロスポーツの合宿や大会の誘致に取り組んできたところであります。そのような中、栃木 SC がこのグラウンドを選んでいただいたことに大変喜んでおります。さて、名護市は小学校のサッカーチームが県で優勝、そして中学校のフットサルも県で優勝、そして一般の部においては県民体育大会において惜しくも決勝で負けはしましたが準優勝、そしてつい先日まで開催されておりました全国高校サッカー選手権大会に地元名護高校が初出場を果たすなど、今名護市においてサッカーへの関心が非常に高まっているところであります。この新しいグラウンドで皆様のプロフェッショナルなプレーや姿勢を直接目にできますことは、多くの名護市民、特に子どもたちにとって大きな刺激となることと思います。可能でありましたらどうぞ名護市民との交流も楽しんでいただけたらと思います。結びに、この度の栃木 SC 名護キャンプの開催にあたり、格別のご理解を賜りましたチーム関係者の皆様をはじめ、ご尽力いただきました沖縄県並びに沖縄県スポーツ協会の皆様に深く感謝申し上げるとともに、2024シーズンに向けたチーム作りが怪我もなく素晴らしいものとなるよう記念申し上げ、歓迎の挨拶といたします。令和6年2月2日、名護市スポーツ協会会長島袋健雄、頑張ってください。島袋会長、ありがとうございました。続きまして、差し入れ品の贈呈を行います。差し入れ品は沖縄県より名護産のサンサンと三原の南空、そして宿泊施設であります沖縄かりゆしビーチリゾートオーシャンスパ様より飲料水となっております。プレゼンターは名護市サッカー協会会長古源三木場様と沖縄かりゆしビーチリゾートオーシャンスパ泉様です。では佐藤選手、福森選手、前へお越しください。ありがとうございました。どうぞお戻りください。それではチーム代表挨拶といたしまして、田中監督よりご挨拶をいただきたいと思います。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。名護市の関係者の皆さん、温かい感じのともにありがとうございます。我々はね、開幕1回と切り、今素晴らしい環境でトレーニングをしてもらっていることに本当に感謝いたします。今シーズンはね、こっち GSC、プレーオフ進出という高い目標を掲げています。その目標に向かって、クラブ一丸となって、戦い、その目標を達成できるように、頑張りますので、また続き、こっち GSC への応援よろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。田中監督、ありがとうございました。では、最後に写真撮影をさせていただきます。はい。
ってよ、これを。勝ってんだから。やばい、やばい。お前、いかがだったの？